時計だがな。時計の下に。よいしょ。これは後で食べましょう。おもろに炭火でホルモンなんか食べてみようかなと思います。急にはい、新兵器キャンプグリーブの焚き火リフレクター、あの時60センチだったかな、忘れちゃいましたけど、今日はほぼ0度、車の温度計はマイナス4度になってましたね。よいしょ。さて、どこ炭火でホルモン使うのはいいですよね。贅沢っすね。いい色になってきた。ちょっと風向きも良くないんですけど、徐々に温度が上がってきましたよ。あ、出てきた。うん、うまい。うまい。米がどんどん冷えてくる。夢が買ってきてくれたキャンドルを作ります。はい、25分と目白の間にあって、西武池袋のロストはい、火元から1メートルぐらいなんですけど、20度超えてきましたよ。はい。うん、いいね。暖かいね。